お待たせをいたしました。ただいまから南町赤松演歌保存会の皆様によります吹き筒演歌と阿南市有限会社岸加工品製造所さんによりますミュージック花火の実演を行います。いきますか。皆さんこんばんは。赤松演歌保存会と言います。今日は、皆様方に赤松の吹き筒花火、伝統花火の件について始まる前に少しだけ説明をさせていただきたいと思います。吹き筒花火というものは、竿の先から柳の枝のように舞い落ちるきれいな花が独特な花火でございます。歴史とは200年前から赤松地区に伝統として今現在まで受け継がれております。この花火を今日はぜひ皆様に十分堪能していただきたいと思いますので、ただいまより始めさせていただきたいと思います。まず最初に手持ち花火で皆様の歓迎をしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。
「
赤松演歌保存会の皆様、有限会社岸加工品製造所さん、どうもありがとうございました。ご来場の皆様、今一度盛大な拍手をお願いいたします。ありがとうございました。さて、本日朝からお楽しみをいただきました祭り技術演歌サミットのすべてのプログラムが終了となります。本日のイベントの本題であるお祭りや福術花火をはじめとする四国の右下の伝統文化、伝統芸能を未来世代へつなげていくんだという気持ちと、右下は一つという気持ちに賛同いただき、ご参加いただいた各神社関係者、演歌関係者、体験コーナーを演出いただきました関係者の皆様、暗くなるまでご参加いただきました観客の皆様に厚く御礼を申し上げます。合わせて社団法人四国の右下観光局の今後の活動にもどうぞ応援をいただければ幸いです。本日はどうもありがとうございました。また右下のイベントでお会いしましょう。足元が暗くなっておりますので、お帰りはお気をつけてください。どうも本日はありがとうございました。